日本維新の会、三崎真紀でございます。本日も皆様お疲れ様でございます。本日も質問の時間をいただきましてありがとうございます。持ち時間30分でございます。どうぞよろしくお願い申し上げます。それでは早速でございますが、防衛費の財源確保についてご質問させていただきます。私ども日本維新の会は、安全保障環境の変化を踏まえまして、日本の国土や国民の生命や財産を守るという観点から、防衛費の増額に関しては理解をしており、賛成の立場でございます。その財源をどのように安定して確保していくかが問題です。その財源として、増税は納得できません。令和9年度以降に毎年1兆円程度の増税が必要となる可能性があると、政府の説明には疑問を持っております。なぜあらゆる方法の中から増税という国民に負担を課す手段を最初から示す必要があるのでしょうか。まずそこから教えてください。鈴木財務大臣。我が国を取り巻く安全保障環境、大変厳しさが増しておりまして、防衛力を、この整備をするということ、抜本的に強化をすること、これは喫緊の課題であると、そういうふうに思っております。抜本的に強化される防衛力、これは将来にわたって維持強化されていかなければならず、これを安定的に支えるため、令和9年度以降、裏付けとなる毎年度、約4兆円のしっかりとした財源が不可欠であります。その財源確保にあたりましては、決して増税ありきではなくて、総理の指示に基づき、国民の負担をできるだけ抑えるべく、あらゆる工夫を検討した結果、徹底した歳出改革に加えて、特別会計からの一時的な受け入れや、国有財産の売却などにより、必要な財源の4分の3を確保したところでございます。具体的に申し上げますと、歳出改革につきましては、今後も取り組みを継続して、令和9年度時点において、1兆円強の財源を確保することとしており、税外収入については、追加財源の精査を行い、特会からの追加の繰入金や、国有財産の売却による臨時の収入等により、現時点で見込める最大限の金額として、4.6 兆円を確保し、決算剰余金については、直近の10年間の平均が 1.4 兆円程度であることを踏まえ、財政法上の公債等の償還財源に充てるべき2分の1を除く 0.7 兆円程度の活用を見込んでおり、現時点において活用可能な財源、これを最大限確保したものと考えております。その上で、それでも足りない約4分の1について、令和9年度に向けて、今を生きる我々の責任として、税制措置でのご協力を国民の皆様にお願いしたいと考えております。その際、国民の皆さんの負担感をできるだけ抑える観点から、個人法人への影響に最大限配慮する仕組みとすることにしているところでございます。はい、三崎真紀君。はい、ありがとうございます。いろいろと詳しくご説明はいただきましたけれども、1月30日の予算委員会におきまして、岸田総理は財源確保にあたっては、国民の負担をできるだけ抑えるべく、歳出改革など、行政改革、最大限に行っていくとしていらっしゃいます。それでも足りない部分、約4分の1について税制措置をお願いする、こうした基本的な考え方である、また4月6日の本会議においては、決して増税等ありきではないと発言をしていらっしゃいます。それでもですね、最初から1兆円の増税ありきで議論しているようにしか思えないわけです。それは私だけでしょうか。皆さんいかがでしょう。増税ありきでないというならば、なぜ必要とされる4兆円のすべてを行財政改革で努力をして生み出さないのか、またなぜ3兆円という線引きをしているのか、今一度教えてください。前田主計局次長。お答え申し上げます。防衛力を抜本的に強化し、これを安定的に維持をしていくためには、財源確保にあたりましては、これ、国民の皆様にご負担をお願いする以上、徹底した行財政改革の努力を行うこと、これは不可欠であるというふうに考えてございます。その中で、最初の改革について申し上げれば、政府といたしましては、令和5年度予算におきまして、これまでの歳出改革の取り組みを継続する中で、非社会保障関係費の増加額を全体で1500億円程度に抑える中で、防衛関係費以外の非社会保障関係経費につきまして、一層の効率化により600億円程度の歳出を減少させ、結果として防衛関係費の増額のうち2100億円程度の増額を確保したところでございます。この600億円という数字ですけれども、非社会保障関係費の内訳を見ますと、もちろんさまざまな増減あるわけですけれども、主要経費別で見たときには減少額の大きい経費を挙げますれば、恩給関係費で252億円の減、
エネルギー対策費で217億円の減といったところが挙げられるところでございます。今後とも国民の皆様のご理解が得られますよう、行政事業レビュー等の活用によりまして予算の効率化を図るなど、徹底した行財政改革の努力を尽くしていくということは重要であるというふうに考えてございます。三崎真紀君。はい、ありがとうございます。細かいことというよりはですね、私ども日本維新の会は昨年の12月16日にですね、いち早く増税方針の撤回を求める緊急声明を発出しています。増税方針の撤回を求めてきたわけです。政府も今すぐにでもですね、この増税方針を撤回して行財政改革を通じた徹底的な歳出削減等を行い、そうすることによって財源確保のために今一度最大限の努力をしていくと宣言をしていただきたいと思いますが、いかがでしょうか。井上財務副大臣。お答えいたします。先ほど政府参考人から答弁をさせていただきましたとおり、防衛力を抜本的に強化し、これを安定的に維持していくための財源確保にあたりましては、国民の皆様方のご負担をお願いする以上、徹底した行財政改革の努力を行うことが必要だとは、というふうに感じております。他方、その時々の社会経済状況を踏まえつつ、必要なる公的サービスを提供することは、国民生活を守る政府が担うべき重要な責任だと感じております。歳出改革につきましては、政府の果たすべき役割をきちんと確保しながら進めていくこととしており、令和9年度時点におきまして、対令和4年度比、1兆円強を確保した、ところでございます。また、税制処置につきましては、法人税について、控除額500万円、所得2500万円程度を設け、全法人の 94% は対象外にしており、所得税につきましては、現下、家計の負担増にならないよう、復興特別所得税の税率を引き下げると、とともに、課税期間を延長するな、ことなど、法人個人への影響に最大限配慮する仕組みとしたところでありまして、実施時期につきましても、令和9年度までの、家庭におきまして、こうした行財政改革を含めた、財源調達の見直し、景気や賃上げの動向、およびそれに対する政府の対応も踏まえ、閣議決定した政府の税制改正大綱の枠組みの下で、判断していきたいというふうに感じて、考えております。三崎真紀君。はい、ありがとうございます。いずれにしてもですね、1兆円強のものをですね、何らかの増税でという考えは変わらないのかなというふうに感じました。そこでどうしても、国民に負担を強いるのであればですね、まずそれを決める私ども国会議員が自ら襟を正すことが求められます。政治家が自ら身を切る改革ができずして、この歳出削減できるのでしょうかと私どもは疑問に思います。自分たちの身を守ること、また既得権を切り込まずにですね、先に国民の暮らしに痛みを伴うこの増税ということで課していくというのは順番が逆だと思うのですが、大臣、そうは思われませんでしょうか。いかがでしょうか。鈴木財務大臣。今般の防衛力強化の財源確保にあたっては、その約4分の1については、税制措置でのご協力をお願いをしたいと考えておりますが、その際には国民のご負担をできるだけ抑えるべく、歳出改革、決算剰余金の活用、税外収入の確保といった行財政改革の努力を最大限行うこととしております。その上で、三崎先生から、身を切る改革ということで、国民に、お願いをする以上、議員歳費や議員定数のあり方などについて、しっかりと対応すべきではないかと、そういうご指摘であったと思います。まさに議員歳費や議員定数のあり方、これは政治活動の根幹に関わることでありまして、国会において、各党各会派の間でご議論をいただくべき、事柄であると、そのように考えております。三崎真紀君。はい、ありがとうございます。ではですね、午前中の質疑におきまして、私ども日本維新の会の住吉議員も発言をしておりますが、いまだに解決をしていない、現在の名称は、調査研究広報滞在費という旧文書通信交通滞在費、いわゆる文通費の改革についてはどうでしょうか。4月6日の本会議において、私どもの日本維新の会、井上秀隆議員が総理に使途の公開、また残金の返還について改めて求めております。総理からは、国民の皆様からご理解いただける合意に至るよう、各党、各会派における協議において、ぜひ本格的な議論が進むことを期待しているという答弁にとどまっています。やろうとすれば、決断さえしていただければですね、すぐにできることをなぜやらないのでしょうか。先送りにして私たち政治家の身を守りつつ、国民には負担を求めるというのは、容易にできません。国民の理解を得ることができないとも考えられます。政治家も痛みを分かち合おうという姿勢は私には見えてはきませんけれども、大臣は国民にこれで理解がされるとお考えでしょうか。
鈴木大臣から文通費の改革、進めるように総理に提言はしていらっしゃいますでしょうか。また、後押しはしていただけないのでしょうか。鈴木大臣、いかがでしょうか。鈴木財務大臣。調査研究広報対策費につきましても、先ほどの議員歳費でありますとか、議員定数と同様に、まさに議員活動のあり方に関わる重要な課題であると、そういうふうに理解をしております。従いまして、国会において各党各会派の間でご議論をいただくべき事項であると、そのように考えます。その上で、先日4月の6日でありますが、衆議院の本会議におきまして、総理からは日本維新の会と一致確認した事柄も踏まえ、国民の皆様からご理解いただける合意に至るよう、各党各会派における協議においてぜひ本格的な議論が進むことを期待している旨の発言があったものと承知をしております。私としても同様の認識を持っているところでございます。このことについて総理と何か話をしたということは実際ないわけでありますが、総理もこうしたことを発言されておりまして、私も同様に認識をするということでしているということでございます。三崎真紀君。はい、ありがとうございます。同意見であるならばですね、ぜひとも推し進めていただきますように重ねてお願いを申し上げます。それではですね、次にですけれども、租税特別措置の是非、また租税特別措置の見直しについてお聞きしてまいります。防衛費の財源確保のために、税制措置についてはこの本法案には含まれておりませんが、政府の令和5年度税制改正大綱、こちらですね、によれば、令和9年度に向けて複数年かけまして段階的に実施することとしており、令和9年度において1兆円強を確保するとして、法人税、所得税およびタバコ税について新たな措置を講ずるとされております。2月10日、私もこの党委員会におきまして、租税特別措置の数、また減収額について質問をいたしました。その際ですね、再三にわたって政府は、国民の負担をできるだけ抑えるべく、歳出改革など行財政改革の努力を最大限に行うと言われていました。合計366項目、約 6.7 兆円にも及ぶこの租税特別措置を見直すことは、この行財政改革の最大の努力の中にそもそも入っているんでしょうか。いかがでしょうか。井上財務副大臣。お答えいたします。その前にですね、前の答弁の中で、所得2400万円程度を2500万円程度というふうにお答えしておりまして、それを修正させていただきたいと思います。それと、財源調達の見通しを見直しというふうに答弁させていただきましたので、見通しで修正させていただきたいと思います。それではお答えいたします。租税特別措置は、基本的に特定のものの、税負担を軽減することにより、特定の、政策目的の実現を目指すものであります。従いまして、特定の政策目的の実現のために有効な政策方法となりうる一方で、税負担の歪みを生じさせる面があることから、真に必要なものに限定していくことが重要だと考えております。三崎委員からですね、2月の10日、財務金融委員会でご質問をいただいた時点では、まだ予算が決定しておりませんでした。今般の予算成立後、令和5年度、税制改正におきまして、見直しの対象となった27 法人税関係の租税特別措置のうち、23について廃止、または縮減を含む見直しを行いました。今後とも、委員のご指摘をいただきました、ことを踏まえまして、それで特別措置に関しましては、必要性や、政策効果、を、よく見極めた上で、引き続き、継続ありきではないと、姿勢で、しっかりと取り組んでいきたいというふうに思っております。三崎真紀君。はい、ありがとうございます。また今回検討されております法人税の増税につきましては、500万円の、税額控除を設けることで、全法人の 94% を対象外とするとしていらっしゃいます。そうしますと、この 6% の対象となる企業約16万社に上りますが、これはすべて上場企業と多くの中堅企業が含まれています。この16万社のうち、どれくらいの企業が租税特別措置の適用を受けているのでしょうか。きちんとした数字は出てこないにしてもですね、何パーセントであるとか、どの程度の割合なのかという程度はわかるかと思いますが、教えていただけますでしょうか。井上財務副大臣。お答えいたします。法人税の付加税の対象となる法人のうち、どの程度の法人が何らかの租税特別措置を受けているかというお尋ねにつきましては、個別の法人に関して、その税制額や各種の租税特別措置の適用状況につき、適用実態調査等においては把握することができないため、お答えすることは困難であります。三崎真紀君。
はい、ありがとうございます。そうしますと4月の6日の本会議の総理の答弁におきまして 94% の法人にとって負担増とならないよう十分な配慮をすることとしているとございました。その残りの 6% の企業、先ほど申し上げたこれ16万社ということですが、この企業には負担をしてもらっても致し方ないということなんでしょうか。まあ、裏を返せばですね、租税特別措置で法人税を減免しているから、まあ、増税を求めているともまあ取れるわけなんですが、このあたりはいかがでしょうか。鈴木財務大臣。今回法人税をお願いをするわけでございまして、先ほどお話ございます通り所得として2400万円で線を引きまして、それ以下の企業に対しては対象にしないということですが、残りの 6% の企業について何か租税特別措置をしているから、したがって法人税のこの負荷分を負担してほしいと、まあ、そういうようなですね、租税特別措置との連携で考えているわけではございません。伊佐木真紀君。はい、さらにですね、以前質疑をしておりますが、租税特別措置、まあ、効果検証も必要であるというお話をいたしました。これ効果検証がされないまま温存されているものも多くあり、どんな企業が、まあ、この租税特別措置を使っているのか、さらにどのような効果が出たのか、まあ、透明性ある検証が十分ではない等の問題が指摘されています。精査はする必要があるのではないかと考えています。次に、3月の27日ですが、参議院の予算委員会におきまして岸田総理が、租税特別措置は税負担の歪みを生じさせる面があるということから、真に必要なものに限定する必要があると考えると、先ほど副大臣もこのことをおっしゃっていました。このため毎年度の税制改正プロセスにおいて、租税透明化法に基づく適用実態調査であるとか、まあ、総務省の政策評価等も踏まえた上で総合的な検討を行っている。今後とも租税特別措置について必要性や政策効果を見極め、不断の見直しを行っていきたいとご答弁をされています。そこで質問ですが、この真に必要なものとは一体どんなものなんでしょうか。また適用実態調査ですとか総務省の政策評価 においてこの真の必要であるかどうかが実際に見極めることができるのでしょうか。教えてください。井上副大臣。租税特別措置、今ご質問いただいたことが大半でございますが、それで特別措置は特定の政策の目的を実現するために有効な手段の方法でなりうる以上、一方で、税制の歪みを生じさせると、先ほど、答弁させていただきましたが、従いまして、そもそも政策目的を照らした必要性がると言えるか、また税収に見合うだけの、有効性があると言えるのか、の観点を、勘定して、もうなお、特定の政策目的を実現するために有効な、政策手段であると、言える場合には、政策目的の、達成手段の一つとして必要性が認められるものと考えております。そのため、毎年度の、税制改正プロセスにおいて、税制の、改正の延長を要望する場合には、まずは要望省庁において、所得透明化法に基づく適用実態調査の調査結果やアンケート調査等も踏まえて、その必要性や政策効果について適切に評価するなど、しっかりと説明責任を果たしていただくこととしております。さらに総務省の政策評価の点検結果も踏まえた上で、その必要性や政策効果について総合的に検討を行っております。今後とも租税特別措置の適用実態調査といったツール等を活用するとともに、各省庁においてしっかりと政策効果の検証に努めるように求めつつ、引き続き負担の見直しを行っていきたいというふうに考えております。以上です。三崎真紀君。はい、ありがとうございます。2月10日の私の効果検証に対する質問に対しても井上副大臣がご答弁いただきました。その時にですね、各省庁が自分で行っていることを、まあ、自分で評価しているのに過ぎないんではないかと思うんですけれども、この各省庁の評価について財務省がヒアリング等を行いチェックをしているとのことですが、財務省で十分な効果検証が実際にできるのでしょうか。透明性を高めるためにもですね、例えば法人税を専門としている税理士さんであるとか有識者、学者等の外部の目を入れて、まあ、客観的な効果検証すべきと考えますが、こちらはいかがでしょうか。井上副大臣。お答えいたします。所得透明性の、報告書につきましては、委員もご指摘のとおり一定 の限界があるのも、認識しております。一方で租税特別措置についてはこの報告書の活用に加え、
要望省庁において適切な実態把握を行い、必要性や政策効果について適切に評価するとともに、総務省の政策評価点検結果も踏まえた上で総合的に検討を行っております。今回もですね、やっぱ27、23、で、見直しをですね、行わさせていただきましたし、適切にですね、対応していきたいというふうに思っております。三崎真紀君。はい、ありがとうございます。ぜひですね、効果検証をしまして、効果が見込めない措置については、速やかに見直しの行っていただく、また廃止の措置、また軽減をしていただくということをお願いいたします。法人税の増税をする前にですね、この租税特別措置に切り込みを、財源を生み出していくという、ことをお願いしたいと存じます。それでは、最後にですね、どうしてもの場合の増税の実施時期についても言及していきたいと存じます。先にも申し上げました、昨年の12月、日本維新の会から緊急声明にて、電気代の高騰等が続く中での法人税増税となれば、政府の目指す賃上げに水を差す、または経済成長にも悪影響を与えかねません。景気や賃上げの動向を踏まえてと、総理からも賃上げに対しての言及がございました。そうであるならば、増税の実施時期、柔軟に判断をしていく、または検討期間中に、この租税特別措置を今一度見直しをして、精査をしていただいて、法人税の増税などを行わないようにしていくべきだと考えます。鈴木大臣、最後に明確にご答弁をお願いいたします。鈴木財務大臣。まず増税をお願いをしているということでございますが、その実施時期につきましては、令和9年度に向けて、複数年度にわたって、その税制をお願いしたいと、令和9年に向けてですね、そういうようなことで、これが今年度の税制改正大綱に書いてありまして、それを閣議決定しているところでございます。そして、その先ほどのご質問は、所得の見直しをこの法人税増税の前にすべきではないかと、こういうことでございますが、租税特別措置につきましては、先ほど副大臣からもご答弁がありましたとおり、特定の政策目的を実現するために有効な政策手段となりうる一方で、税負担の歪みを生じさせる面があることから、真に必要なものに限定をしていくということが重要であると考えてございます。こうした観点から令和5年度税制改正においては、見直しの対象となった27の法人税関係の租税特別措置のうち、23について廃止または縮減を含む見直しを行っております。法人税増税を緩和すべく、租税特別措置の見直しを行うべきではないかという、ご指摘をいただきましたが、引き続き租税特別措置につきましては、その必要性や政策効果、これをよく見極めた上で普段の見直しを行ってまいりたいと思っております。その上で、税制で国民の皆さんにお願いをする時期につきましては、冒頭述べたとおりでございます。三崎真紀君。はい、ありがとうございます。やはりですね、徹底的に行財政改革を引き続き行っていただいてですね、その1兆円の部分も増税をしなくて済むような状況を作っていただくのが望ましいかと思います。また、いかなる政策においてもですね、このような財源確保のためには、やはりまず政治家自身が議員定数の削減であるとか、議員報酬の削減を通じてですね、身を切る覚悟を示すことがやはりとても重要なことではないでしょうか。そして政治と行政の共同による行財政改革を徹底的に行っていただきまして、歳出削減をすること、さらには税収の増加につながるような、経済成長の具体策、そして中長期の道筋を示していただくことも大切だと考えています。それでも、どうしても足りない部分、新たな創意工夫という部分もぜひこれからお願いしたく存じます。万策尽きた最後の最後に限ってですね、国民の負担をお願いして、また国民に了承を得るのが筋であるのではないでしょうか。そのことを切に訴えましてお願い申し上げます。そろそろ本日の質問時間が終了でございますので、本日は私の質問以上で終了とさせていただきます。ありがとうございました。